女性に、バレンタインのお返しをするという日でございまして、僕は前回ですね、女子メンバーからですね、もう真心こもったバレンタインをもらったんで、もうメンバーそれぞれね、今日は全員ねホワイトデーのお返しに返していきたいと思います。日頃ですね、本当に女子メンバーにお世話になっているんで、その女子メンバーそれぞれのこう特徴を生かしたというかね、そういうことをちょっと僕は考えて、今回、真心込めて作らせていただきたいと思います。はい、それでは作っていくんですけれども、実際、渡すところに映像は移動していると思います。皆さんもお楽しみください。それではどうぞ。はい、というわけで、それではまず一人目はのびちゃん。はい、はい、ビールゼリーを作りました。まずい。ね、すごいね、僕もね、嬉しかったんで、僕からお返し、はい、おーやったさせていただきたいと思います。ありがとうございます。はい、僕がトミちゃんに送るホワイトデーはですね、こちらですね。こちら何かと言いますと、あー結構でかいですね、貝殻。はい、でこれでインテリですね、インテリです。あんまりね、女の子ものを渡すっていうよりは、玄関とかそういう棚の上とか置けるこういうインテリアな、もの、おしゃれなものをこう渡していきたいと思います。受け入れやすいかなっていうことでこれを送りたいと思います。僕はもう、はい、はい、作りました。え、手作りの何ですか。え、何、え、何よその音。え、何その音。はい、今回僕が作るのはですね、この貝たちを作って、ネックレスを作っていきたいと思います。一生ヨッチのことが忘れられない、そういうまがまがしい、ネックレスを作っていきたいと思います。あと他の、ちょっと悪い男を寄せつけないためのこう邪悪なネックレス、まあ、ドリちゃん若いんで、まだ若いんで、そのね、善悪がつかない、男の、良し悪しがわからないままこう成長していってもらうと困るんで、まあ魔除け、まあ、魔除けっすね。魔除けの子ね、その変な音に当たらないような。キャー。まあ、サイズは僕と同じくらいのこういうサイズで。逆に、すごい、こっちさんとか言って、好きになっちゃったとか言って、好きになっちゃったとか言って、もう好きになっちゃうとか言ってね。はい、というわけで完成しました。こちらですね、音よく聞いててください。さあ、これでアフレー退散できますよ。そして、貝の裏に何を書いてあると言いますと、アフレー退散。アフ、あ、メンツって書けばよかった。仕方ないですね。ちょっと、まあ音もいいでしょう。これで、まあはい、というわけで、ドミちゃんのホワイトで完成しました。作りました。何これ。綺麗な貝で作ったアクセサリーでーす。いやー、かわいい。いや、貝は綺麗ですけど、うん、何ですか、この文字。悪霊退散ですね。悪霊退散。ドミちゃんね、とにかくもうあなたはもう本当にね、なんかフラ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 しちゃうから、これちゃんとつけて。嬉しい。甘いもの。よかったー、なんか喜んでくれてましたね。うわ、よかったー。あんま外してダメよ、それ。風呂以外本当にもうつけちゃってるから。やば、開いて。やばねえ、迷惑。はい、続きまして、イッチです。もね、素敵なバレンタインをくれたんで、僕は本当に気持ちを込めて、イッチのことを考えて、選ばさせていただきました。はい、イッチに渡すホワイトデーなんですけれども、こちらの3点セットですね、ちょっとおしゃれな感じ
つでしょ。イッチって本当に大人っぽくなったんですよ。だから大人っぽいイッチには大人っぽいものをこう渡したい。で、前回イッチにバレンタインもらった時にちょっと遊び心ある感じで作ってくれたんで、僕も今回は遊び心でやっていきたいと思います。今 TikTok とかでね流行ってるこう右左どっちっていうのがあるんですけど、そういう遊び心あるような感じのホワイトデーしていきたいと思います。楽しみ。はい、もうイッチは大人の女性になってきた。何？だからそれに合うようなものを用意しました。それではいきます。はい、右左どっち？どっち？はい、それではこちらです。じゃあまだいきますよ。え、めっちゃ怖くね。え、当たりかな、当たりってことかな。え、右左どっち？右。こちらになりますね。こちらになります。それ結構ごつい。え、嬉しいですか？あ、どうもありがとうございます。はい。じゃあ次いきますね。はい、じゃあ次いきますよ。はい、ラストですよこれ。はい。いきます。右左どっち？こっち。はい。では。こちらです。はい、僕がイッチに渡すものはですね、ピアスです。はい、やっぱり女性、やっぱ美しい女性たるものこうピアスをつけて、俺のピアスをつけてって感じですね。はい、で2品目はこちらですね。はい、ネックレスです。はい、まあ俺のネックレスをもう常に日頃つけていろと。次、あ、まあそうっすね、まあしょうがない、これもしょうがないですけど、もう渡させていただきます。はい、指輪です。はい、指輪渡したいと思います。指輪受け取ってくれるといいな、イッチな。何これ？何これ？全部僕の気持ちです。え、どういうこと？僕が買った、ものを身につけてほしいっていう思いを込めまして。重？重くね？え？この曲の、タイトル。重いわ。いや、なんかあのね、イヤリングはすごい良かった。だけどここら辺からなんか結構あって思ってからの指輪はさ、はい、まあちょっとね、うん、ちょっと重いホワイトで検索でストレートが出てきました。あー、あ、オッケー、はい。おお、あ、でも全然、あ、ぴっくり合ってる、めっちゃ合ってる。これどこに板つけんの？ここ。あ、いい、はい、ちょっと板と取っていきますんで。うわー、いいですね。ちょっと耳見せてください。あー、素敵、素敵ですね。そしてヨッチに染まってるやだー。それで見えないところに戻ってください。わかったじゃあ気になるわ、他の、今年のヨッチのホワイトでお返ししたい。ありがとう、でも嬉しい。じゃあそれでみんなのことで書いてください。いやー、意味ありげだな。オッケー、ありがとう。はい、ありがとう。続きまして、なるです。さあ、なるが来てくれました。素敵なバレンタインくださいました。はい、巨人のね、バレンタインチョコ、私もね、作ってきました。なるの特徴感なものを、はい、作ってきました。はい、ハイボーカーなるに送るホワイトデーは東京ヤクルトスワローズのマスコットキャラ、つば九郎でございます。僕も野球を渡されたから、もう野球で返そうと思って。じゃあ目つぶってください。あ、はい、はい、目開けてください。こちらです。おー、あ、かわいい。あ、つば九郎、つば九郎のぬいぐるみ作りました。はい、実はですね、はい、めちゃめちゃ重いつば九郎を作りました。なぜ重いというとですね、僕は巨人ファンで、誰かはヤクルトファンなんですよ。ヤクルトがバーン落ちるみたいな、そういう願いを込めて重いつば九郎を作って、you
はい、というわけで完成しました。はい、こちらです。はい、こちらのつば九郎ちゃんになります。おーも、ちょっと不器用ではありますが、まあつば九郎ってもう分かるんで、これで大丈夫かと思います。というわけで、なぜ重いのか、重いつば九郎を作らせていただきました。なるほど。いや、すごいすごい可愛いです、はい、はい、ありがとうございます。それ持ち帰ってもらって。あ、持ち帰ります。ありがとう、うん、ありがとう。重っ。でもすごい可愛いです。ありがとうございます。はい、はい、というわけで今日はですね、りっちゃん、えっちゃんがこのスタジオに来ているんで、ホワイトデーを渡していきたいと思います。それではまずりっちゃんですね、お願いします。はい、本当に心を込めて、うん、メンバー全員分作ったんですよ。はい、りっちゃんへ送るホワイトデーなんですけれども、りっちゃんってね、結構ねサバサバした風に見えるんですけれども、実は女の子なんですよ。なのでこちらですね、かわいいぬいぐるみをですねプレゼントしていたいと思います。まあね、一人暮らしで結構ね寂しい感じで、過ごしてると思うんで、まあ夜とかね特に寂しいと思うんで、こうねぬいぐるみをこう抱いてこう寝るというね、そういう感じでね、ぬいぐるみを渡したいと思います。あ、恥ずかしい。あ、喜んでくれるかな。じゃあいきますよ。こちらでございます。ぬいぐるみです。あれなんですよ、りっちゃんは結構ね、一人暮らしとかされてね、なんかすごい、一人暮らし寂しいとか、なんかいろいろね、夜とか考えると思うんですよ。いや、いや、これは可愛い、確かに目がなんかニヤってなってて、いや、そうですね、はい、そこじゃないの、そこじゃないそこじゃない、これ何これ。いや、後ろをさ、なんかさ、破って縫い付けられたの、しかも雑に。はい、というわけで普通にね、ぬいぐるみあげるだけじゃちょっとね、つまらないので、こちらのぬいぐるみちょっとね、穴開いてますね、ここに監視カメラを仕掛けていきたいと思います。いつでも監視できる、そんな思いを込めてです。で、それからちょっとまあそれだけじゃねとどまらなかったんで、盗聴器、はい、離れていてもね、こう何をね、何を喋ってんだろうねだとかね、そういうことをね、こうじゃあ塗っていきたいと思います。はい、というわけで完全に塞がったので、この状態で渡していきたいと思います。あら、あら、あ、でもまあぬいぐるみ自体は可愛いんで、これを本当にまあ、ね、部屋に飾ってもらえる。怖いんだけど盗聴器って書いてないよね。盗聴器、いやいや、そんな心配だったらもう開いてみて。ちょっとね、これちょっと破っちゃった。あ、全然いいっすよ。いや、そんな心配だったら、まあ、その通りなんで監視カメラ入ってんじゃないかよ。いや、てか、いや、ちゃうんだよ。いや、入れんなら盗聴器なの。いや、監視カメラ入れても映んないじゃんかよ。盗聴器入ってます、これです。入ってますじゃないの。いや、だから、あれです、いつでもこう、りっちゃんの行動をこう把握したいがため、はい、じゃあ、これはとりあえずお返ししますわ。あ、じゃあ、これはまあせっかくだから、ちょっとはい、ここかわいそうだからちょっとね、ちゃんと縫い直して、はい、じゃあもうほんとバネてありがとうございました。お返しです。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。わかんない。はい、りっちゃんでございました。はい、続きましてえっちゃんでございます。いやー、あんまり頑張って私作ったんだから、それ、はい、それはさぞかしいいものがお返しにもらえるのでしょうか。いや、まありっちゃんもすごい喜んでたんで、もう本当にこう作りました。僕も作ったの。はい、ではえっちゃんに送るホワイトデーなんですけれども、一番ね歴が長い、そういったところで、僕はねアルバムを作りたいと思ってます。はい、もうえっちゃんも作ってくれてたから。そうだよ、頑張って作ったよ。そうだから僕も一生懸命ね、えっちゃんとのこう思い出をこうたどりながら、ね、あ、ちょっと待ってくださいね。え、あのペンをまずお渡しします、はい、なんで、あ、一応持っといてください。こちら作ってきました。え、素敵そうな、はい、ハッピーアニバーサリー。え、なんかいい感じじゃない。え、開けていい。あ、どうぞ。開けます。はい、えっちゃんとの思い出。すごい、なんでだって。僕が用意したものはですね、はい、こちらです。婚姻届でございますね。はい、見てください。すごいわ、うわ、すげえ。
はい、えっちゃんはね、撮影するたびにこう寂しい寂しい、彼氏欲しい彼氏欲しいって言ってるんで、まあ僕が一緒にいてあげようと、そういう思いで婚姻届、婚姻アルバムをね送りたいと思っております。さあ作っていきたいと思います。せーの、はい。おー、いいですね。あー、いいですね、これ。こちらをこう挟んでですね、あ、でもいい感じですね。はい、こんな感じでいい感じになってしまいました。で、ここに婚姻届。はい、というわけで、ですね、僕のところは書きましたと。はい、で、実際これを、えっちゃんに変えてもらえればこう成立するということですね。えっちゃんが、妻になる人という欄に名前を変えてもらえればそれで完了になります。大成功ということになりますね。はい、楽しみです。え、はい、いたの、わあ、すごい、ね、これだったのよ、うん、すごいよ、これも。いや、懐かしいでしょ、ちゃんと知るのか、ね、すごい嬉しい。いや、もちろん、わあ、思ったら、はい、こっちにポイント先入ってますね。こんなのあんの。あとはエッチャがここを書くだけで、もう、はい、そうね、で、書いてくれるんですか、はい、あっち、あっち、そっち、うん、よっちってこと、私、あっち、そっち、エッチャになる。あ、そうだね。そう、名字があっちそっちだから俺。私そうだよね。あっちそっちエッチャーってなりますね。ちょっとごめんなさい。え、名字あっちそっちは嫌だわ。あ、そこ。そこですか、名前。ちょっとそれは嫌だな。確か一番の理解者なんですけどね。まあすごく嬉しいんだけど、はい、名字あっちそっちが嫌だから返すわ。マジか。これはもらっとくね。あの、あ、こっち側だけこうやって飾ってこう。ああ、なるほど。あ、いいんですか。え、飾ってくれるのはすごい嬉しい。今年のバレンタインありがとうございました。はい、来年は、はい、もっとすごいものをお返ししてくれるようにすごいもの作るから、よろしくね。次すごいのって言ったら多分式場になっちゃうんですけど。いいんですかね。わかりました、頑張ります。はい、えっちゃん、はい、ありがとうございました。はい、というわけで重いホワイトデー企画終了ございます。今回はね、ただのホワイトデーではなく思いというテーマがありました。女子メンバーはね、すごくすごくその思い、僕の気持ちをね、こう受けてくれたというね、すごく、笑顔がこぼれるホワイトデーだったんじゃないかなと。今年もバレンタインもらったわけですけれどもね、来年はもっとね、こう女子たちのパワーアップしたバレンタインをもらえると、僕もパワーアップした、ホワイトデー来年お届けできると思います。はい、また来年をお楽しみに。はい、この動画が面白かったら高評価コメントよろしくお願いします。バレンタイン企画ぜひご覧ください。次回の動画で待ってるよー。